病院じゃなくて、美容院だった。麦ちゃん。震えが止まらなかったんですけど、結果、小さっぱりしてきました。愛も変わらず、サマーカットです。たまには違う可愛いカットを出してくれてもいいんじゃないですかね。羊ちゃんとか、足とか耳とか、ふわふわした感じとか、もっと何かないんですかね。サマーカット、サマーカットって、おっさんの角刈り立卓みたいなのやめてもらえますかね。